E233 系が新しい活躍場所で走行することとなりました。今回紹介するのは JR 東日本の E233 系の新たな走行区間です。それは相鉄が今月1日に発表した資料より明らかになりました。相鉄によると今月23日にイベントを実施し E233 系を新横浜まで乗り入れるということです。E233 系は相鉄 JR 直通向けの車両で直通開業と同時に相鉄線にも乗り入れるようになりました。通常は西谷駅から羽沢横浜国大を通り JR 線のルートを経由しますが、今回はそのまま新横浜線に乗り入れ新横浜駅まで運転することになりました。これはイベント列車となり通常の運転ではありません。この他相鉄の1万系へのラッピングも実施します。導入時のイメージラッピングもしくは赤帯のイメージラッピングを実施する可能性があります。入場券の完売によって決まります。画像は導入時のラッピングの場合と赤帯ラッピングの場合のイメージです。また JR 東日本 E233 系東急3020系相鉄12000系2万系を並べた撮影会も実施します。整理券が必要で外観のみの撮影となります。またイベントの参加費は無料ですが、能登半島地震への復興支援として来場者から義援金を募るということです。イベントは3月23日10時30分から15時20分まで実施します。詳しくは相鉄のプレスリリースをご確認ください。ご視聴ありがとうございました。